PM10 のサロン喫茶守備。KM1963 タートルヒル SI スタジオからお送りします。 PM10 のサロン喫茶守備、メインパーソナリティの井上俊です。毎週土曜日夜10時から放送しています。今週もよろしくお願いします。今日が2月1日、もう2月、2020年もあと10ヶ月しかないって考えるとちょっと恐ろしいような気もしますが、それよりも悲しい出来事がありました。先週ありました。これはいつか来るだろうと思ってたんですけど、この日はいつか来るだろうと、そしたらやっぱり来て、唐突に来て、1月23日に欅坂46の公式サイトに報告があって、欅坂46のメンバーとして活動してまいりました小田奈々、鈴本美宇はこの発表をもちましてグループを卒業、平手友梨奈はグループを脱退いたします。在籍中はたくさんの応援をいただきありがとうございました。また佐藤しおりは本人からの申し出により活動を一時休止いたします。活動再開のめどが立ちましたら改めてご案内いたします、という報告がありまして、でリアルタイムでそのニュースを見れなくて、その時はもう寝てて、で朝一に知り合いから聞いて知った。なんかもう固まってしまいましたね、そのあーって、今日かーと。そうですね、欅坂46のメンバーが次々にいなくなっていって、まあ、人それぞれ推しは違いますけど、自分にとっての欅の主要メンバーがもういなくなった、それでテチまでいなくなった、いなくなる、本当にいきなりこの日が来て、うん、でも意外とその、まあ、その瞬間はショックでしたけど、ちょっと帰って考えてみるとなんかすっきりしたところもあるんですよね。8枚連続でセンターを、その欅坂46のセンターっていうプレッシャーから解放されたんだなと思うと、あ、これからは自由にできるんだな、テチって思うと、何かすっきりしたところもあります。というか、意外と、前向き？これからソロ活動でやっていくっていう、なんか噂もありますし、あ、もうテチは、平手友梨奈は、欅坂46でやるにはもう、小さすぎる。そこから出てもっと大きな場所に行くべきな、そういう存在なのかなって思います。平手友梨奈が生きてる限り、いつまでもどこまでもずっと絶対に永遠に応援していきます。平手推しですから。
これからを見ていきたいなと思います。PM10 のサロン喫茶シュビー。自分も人間関係が苦手で、まあ基本にちょっとあんまり人間に興味がないっていうのもあるんですけど、他人に、あの人がこれしてるからだから何みたいな、それに人見知りもちょっと混じって、まあ最悪な状況なんですけど、最悪な性格なんですけど、それでも生きていくためにはなんか都合を合わせて、別に興味もないのに話し合わせて、でそんな自分が気持ち悪くて、なんかなーみたいな、そういう時期がありましたね。まあ今もそういう時期ちょっと入ってますけど、でもなんかそれはなんかそういう人を見ててすごく個性だなと思うんですね。めっちゃいいなって、そう言える人、そう表現できる人、なんか嫌なことは嫌って言える人、自分はこう思うからその思いを抑えきれない、そこで抑えるのが大人でしょって別に誰が決めたんですか、この人はこうやって生きてるっていう、なんかそれがすごくかっこいいなと思います、そういう人を見て。いいよ、そのままでいいよ、何が悪い、そのままでいい。もう自分のままに生きている人を見ると好きになります。君は君らしく。好きな曲する。
聞いていただいた曲は BiSH で My Distinction でした。俺の顔でかい。まだやってない。あ、ブンバボンボンボブンバボンや。電話。誰の？お前の。何電話って聞けたって。マデ。うん。びっくりした。マデ。これブンバボンボン。ブンバボンボンボブンバボンこれ。ちょっと待って。ロック解除しろや。はい、もうめんどくさいのお前ほんまに。それでインターネットで NIC 自分のでやれよ。俺無理や。なんで？ライブ配信するから。NICT って検索して NICT。ただ日本標準値っていうのが出てくると思う。CT やろ。あ、NICT、そうそうそう。一発で出てこないな。うそ。これ。それ。これ。うん。インクとの。KM1963 タートルヒル SI スタジオからお送りしてきました PM10 のサロン喫茶守備、そろそろエンディングのお時間です。君置きエピソードとスピスピメッセージをお待ちしています。スピークスピークでは質問や悩み相談など普通のお便りをお待ちしています。その他詳しくはツイッターをご覧ください。ここまでの時間は井上俊がお送りしました。バイビッシュ。